なんであなたにそんなこと言われなきゃいけないの？配信者ちゃうから？関係ないじゃん。リスナーだったとしても、お前みたいな豚は登れない過疎とか言う？ふわっち初心者で。関係ねえよ。お前が配信者とか、配信者じゃないとか。なんでそんなこと書くの？いつもタヌキで書いてるんですか？すまんな？偉そうだな、お前。どの角度から謝罪してるんだよ。すみませんでしただろ。人を傷つけといて、すまんなってなんだよ、お前。女の癖して。生きて謝ってんじゃねえぞ。おい。すんません、すいませんでしただろ、俺やる。ちゃんと謝れよ。すいませんでしただろ。なんすんませんでしたって。すまんなどが。通報するわってこっちのセリフだ。誹謗中傷で。アホかお前、ボッケ。ボッケ。なんでお前に通報されるんだよ、誹謗中傷しといて。アホかてめえ、この野郎。お前が誹謗中傷したんだろ？ボッケ。じゃあ謝らないいんだね、じゃあ。プロフィールみんなとちょっと見るけど。いいんだね。ちゃんと謝んないと見るからね。ね。なんでお前が通報してるんだ、誹謗中傷コメントしといて。タヌキつけ忘れて。ねえ、あれ。いいですか？ 10、9、8、いや、個人情報じゃない、プロフィールだからね。プロフィールなんで。うん。10、9、8、7、6、5、4、3、2、皆さんこの人気をつけてね、誹謗中傷コメントするから。やっぱ女が多いんだよ、アンチはね。女が多いから気をつけてね。本当に多いよ。もう今謝っても許さないからな。お前みたいな豚は登れないんだよ、か仮想とか。よう、そんなこと、ひどいこと言うね。びっくりしちゃうよ。ひどい、ひどい。こういう人はね、やっぱ、ダメだよ。あ、これ違う。これ、ブーちゃんじゃん、ブーちゃん。あ、ブーちゃんの変な顔さらした。ちょっと違う、これじゃない。これじゃない、これじゃない。これダメだ。これ、ブーちゃんじゃん。これ、ブーちゃんじゃん。携帯熱くなったな。このひろかさんね、アンチコメントばっか書いてるから、みんな気をつけてね。このひろかさん、これ女性でしょ？あ、子持ちなのかな？子持ちで豚とか言ってんの？お前のは豚だろうが。お前みたいな豚に豚って言われたくねえんだよ。あ、アイコン子供なの？うわぁ。子持ちでやっぱストレス溜まってるのかな？子持ちで。だから、その、男みたいな女を隠して狸で違う別人でやってるんじゃない？男っぽいコメントで。その、ストレス発散してるんじゃない？僕の枠で。やめた方がいいよ。で、子供を晒してるのもこいつだからね。やめた方がいいよ。ひろかさんちょっと出てきてよ。お前みたいな豚登れない過疎とか。なんで俺が過疎なの？え？
枠つけりゃ100人以上来るんだけど、お前みたいなやつ配信しても10年やっても来ねえんだよ、人は。100人っていう人ね、ふわっちで。俺は枠つけりゃ100人来るから、3桁やつらん来るから、お前に貸そうって言われたくないよ。うん、まあうららそうだと思うよ。うん、そういうリスクあるからね。まあ親だからいいけど、うん、まあ責任持ってね、自分の子供さらすようにしてくださいね。うん、気をつけてね、みんな誤爆。もう俺誤爆厳しいからね。さっき養分の枠で誤爆してるバカもいたけど、厳しいからね。うん、誹謗中傷コメントする人が悪いからね、結局は。ふわっちの規約守ってね、ちゃんと。誹謗中傷は良くないんでね。ムカつくんなら枠を見ないでください。これが正論です。はい。じゃあ、誹謗中傷やめてくださいね。うん、ひろかさん恥ずかしくて出てこれないでしょ。どうしたの？なんかって今ね、あのひろかさんのプロフィール貼ってたんだけど、ひろかさんっていう人が子供いるんだけど、子供いるのに関わらずタヌキの葉っぱつけ忘れて豚だのカソだの悪口書いてるんだよ。うん、まあいいですよ、別にそういうコメント書いても。でも葉っぱつけ忘れた時が最後だと思ってくださいね。うん、うちのガチ恋リスナーが多分何かしらするんじゃないか。うん、いやプロフィール貼っちゃったしね。うん、まあ名前変えてアカウント変えて出直してくださいよね。なんで登らないの？別の人と約束してるの。一つの約束をしたら他のことは出ちゃダメだよ。あれもこれもって。わかる？まあいろんな人にいい顔をしたいのもわかるけど、うん、何でもかんでもやればいいってもんじゃないから。ひろかさんもう出てこれないの？だったらコメント書かなければ。今真っ赤な顔してタヌキコメント書いてるの、ダッサいね。うん、可愛いババア好きだけど、お前みたいな性格の悪いババア嫌いなんだよ俺は。なあ、心も汚い。うん、きっと子供もそういう風に育つんだろうね。子供が気の毒だよ。うん、詰め食ったりしてるんじゃないの、多分子供のことね。詰め食ったりしてるんじゃない、多分ネットでアンチコメントばっかしてるんだから、多分ね。うん、だから詰め食ったり多分やってると、ひろかさんはね。まあこれはあくまで僕のね妄想と推測だけど、ストレス溜まったらこう詰め食ったりしてるんじゃない。うん、いやムカつくじゃん、だって俺だってその何も悪いことしてないじゃん。普通に配信したらさ、こんにちはでいいじゃん。したらひろかさんなんつったの？お前みたいな豚は登れないわ、仮装とかね。最近ふわっち始めました、初心者です、よろしくどうぞとか言ってさね、謙虚にプロフィール書いてるくせに俺に過疎って言うんだから、初心者じゃないよね。うん、ねえ、もう一人前のアンチだよ。適応してるじゃんな。うん、本当にね。いや出てこれないんじゃない、ひろかさん。いや、アンチも多い分許さないよ。うん。
これ例えばどうしようもないじゃんね、タヌキは。わかりようがないけど、タヌキつけ忘れたら最後だからね。伊藤って言うとまあ普通、いやもう33人もなるともううわー楽しいなーとかなかなか思わない。エッチしてる時ぐらい。まあ体が反応するからね、うん、でも養分ってあれ多分ねゲイだと思うよ俺思うに、うん、昨日あの洗濯しに行ったんだよ。あ、にゃんちゅいらっしゃい。洗濯しに行ってあの俺が服一着しかないから全部脱いだんだよ服をね。全部脱いでそのホテルのそういう服をつねくるってあのこうつねくるグッと指でね。そうで俺全部脱いだんで、それでホテルの服着ててだからそのパンツも一個しかないからそのパンツも洗うんだよ。だから要はノーパンでノーパンでホテルの服だけ着てる状況で洗濯とか乾燥とか行ったり来たりしてたんだよ。じゃあ30分後なとか。その時にねエレベーター乗るたびにねあのお尻触ってきたりあのこうめくってきたりするんだよ。よっぽどドリチンみたいのか知らないけど、うん、であいつねあの多分ホモだと思う。うん、嬉しそうな顔してやってくるから、うん、ホモだと思うよ。で、あの、お前ちょっとなんかあったら部屋行くからとか言って鍵も貸せとか、チンコをね、見よう見ようとしてくるし、うん。あの、せっかくね、リスナーがシングルの部屋2つ借りてくれたのに、一緒に寝るとか言ってくるし、あれ、ホモだよ、あれ。やばいって、あれ。ワンワンと別れて男に目覚めてるよ。うん。あ、みんな知ってるの？やだね、なんかホモ。やだねとか、まあ、ないけど、偏見はないけど、そんなね、あの、ノーパンで、チンコ見られ、めくってくるんだから、あ、バイか。あ、マンコタトゥーしてるし、やばいな、ちょっと。まあ、やだねつか、まあいいけど、男として見てたのがちょっと見方が変わった。うん、見方が。うん、ケツも触って、その触り方がおかしいんだよ。うん、こう、下からこう、なぞるように触ってくるし、まあプリケツだけどね、これは。うん。あ、一人誤爆してるね。龍が。ちょっと龍がどうする？龍がさん誤爆してるよこいつ。リンゴカスワンに関わるなこれで。リンゴのかっこいいかなこれ龍がは。もう名前うわフォローしてるし俺のこと。フォローしてるくせにリンゴカスワンと関わるなとか言ってんの。フォロー外してくれる？カタカナ龍がさん。オラオラ系のアパレル会社やってます。セットアップとかホストスーツとかいろんなもの売ってます。何こいつ気持ちが悪い。ちょっとフォロー外してもらっていい？うん、ちょっと龍河さん出てきて。龍河さん、あ、知らないの？知らないのにリンゴに関わるなとか言ってるの？龍河さん出てこないとロックオンするよ。謝らないと。ひろかさんの二の舞になるよ。いいの？俺のことをフォローしててなんでカスワンって呼んでるのかな。不思議だね。待ってるよ夜まで。不思議だね。え？不思議花に進化しちゃうよ。うん、名前ドキュンだし、プロフィールにオラオラ系のセットアップとか、ホストスーツを売ってますとか言いながらのサムネを見てほしい。
プロフィールがめちゃくちゃオラオラなのにサムネに違和感がある、やらしいでしょ。うん、自分でオラオラ系とか言っちゃう系ね。アイラとかが言ってたらまだわかるよ。いや、不思議種が進化すると不思議そう、不思議花に。あ、龍が謝らないよ、お前。俺のことフォローしといて、フォロバしてもらえないからって、カスワン。あとはリンゴに面識がないくせに、ね、関わるなとか言っちゃってる系の、オラオラ系。全然オラオラ系じゃないけど、出てこいよ、オラオラ系だったら。え、オラオラ系なのに出てこれないの？オラオラ系なのに。え、ビビってる？出てこれないの？ボッケ。バカなの？もぐもぐもぐらかな？おい、もぐら叩きするぞ、てめえ、ここにあるわ。リュウガー。リュウガーのごとくから名前取ったの？